1990年南太平洋の一角に出現したオーストラル神道は巨大な目に見えぬ力によって闇の中に葬られてしまった <music> そして8年後13歳の少年ガミユ優は一人ニューヨークへ渡りドクターウェーブを訪ねただが巨大企業組織ガイルの魔の手が 島の謎に興味を持つ者を抹殺すべく襲いかかってきた度重なる危機を救ってくれたのは船長と呼ばれる男であった龍たちは西海岸からサモア島へそこからオーストラル神島に向かう計画であったガイルの殺し屋とレイディー率いるクーガーコネクションも牙を研ぎ後を追う 謎謎は謎をオーストラリアへの道は果たして。<music> どうもすいませんムービーサービスはこれで終了させていただきますまもなくサモア諸島タフナ空港へ着陸いたしますああああ いよいよ、我がオーストラルへ、うん、大きな声は出すな。両人に越したことはない。兄さんたち早く、早やくーちょっと窮屈だけど、我慢してね、アルゴス。ハンガトンをまで言ってくれ。わあ。ねえ、船長。向こうへはすぐ立てるんだろうね。 二番街の交差点までやってくる。これからの手はずはついてるんだろうね、船長、船長。 あの字なんて読むの？え？<laughs> <noise> おい！おっとおっとおっ,っ,っと！さすが船長だ。気が効いてる。ちょうど腹も減ったし、ジャパニーズスラックも悪くないな。お、あれそっちは席空いてないよ。おい、どこ行くの？<laughs> Ааа. Ааа. Кичээ. どうした船長、待ってましたですよ。 では、明日の晩には低気圧が来るとええ、超一流の大嵐、間違いなしですよ。実に良いタイミングじゃないか。えわからんのかね。オーストラル島にはガイルの警戒網が張り巡らされていて、そう簡単には島に近づけない。その目を盗んでいくには、嵐は絶好の隠れ身のだ。でも危ないわ。船がひっくり 泳ぎうまかったじゃないかドリス。そうだな。<laughs> 船長がいれば、丸木船だって沈みはしませんですよ。足が保証しますですよ。で、その船ですが、湾の向こう側に置いてあるんで、ほら、あのレインメーカー山のふもとの方ですよ。デビルズタワーみたい。ほら、あの UFO の映画の。 似てますかご存知のどっかに。あの有名なモームの小説の舞台になった山ですよ、あれは。しかしな、あの山に雲がか,かると必ず雨。雨作り山とはよく言ったものだ。船長、山の言われなんかどうだっていいよ。船の用意ができてるんだってじゃあ、すぐにでも出発しようよ。ああ、オーストラルの呼び声が聞こえるようだ。呼んでいるんだよ、オーストラルの謎が。そう、慌てるな。

ちイルの連中のことうんうんアルゴスのことよ向こうでちゃんと会えるかしらもちろん大丈夫だよ大地アルゴスだってボートの方が好きだろ確かにこれに乗っけるよりはねでも兄さんと入れ替わった方が良かったかもはいポーズ撮りますよやだよやだーこんな話は聞いてなかったぞ死ぬよあきらめて やだ、うん、高いところも苦手だなんて知らなかった <laughs> もうあああああ動い死んでもらおうか。 くっ と寄せろ。風が気に入らん。チンピラどもがしくじりがっている。ううお

なんだ、これは分かりません分かりませんだとこうして写真まで撮れてもかはいその隅の黒っぽいものですがなぜかレーダーにも赤外線探知機にも全然反応しておりませんでしたいきなり現れたと申しますかもしかしたらかまいたちのようなものかもバカを言えこれだけの被害がそんな理由でここ2年間に2度もあってたまるものか推測はたくさんだ俺には事実を持ってこいはいもういい 行けわけの分からんものがあるもんだな俺にとって退屈なだけの場所に並んでほしいと思ってはいたがオーストラル東期北を裏切んでくれ。 これもダメだな。大きすぎるんだよ、船長。困ったものだ。私はぴったりよ。似合うかしらん。そうか。そのサイズなら、要するに子供サイズってわけだ。これなんかどうだあ、うんうん、<laughs> まあ、いいじゃないリビングストンのせがれさん、<laughs> 一丁上がりってとこだな。本当 <laughs> <laughs>、本当。なんちょっと照れくさいな。<laughs> サモアのアオヌーを少し遠回りしてで、トンガ海溝に入るとガイルの紹介手がウロウロしてますですよそいつらのおよその就航時間はこれですからうまく抜けてくださいこの船と低気圧の進行方向が一致しますので嵐のピークを2日近く利用できますですよオーストラル進闘のこっち側にガイルの指令基地がありますから裏側へ回り込んでいけば上陸できます本当にこんなポンコツ船で嵐を乗り越えられるのかね船長 日本のマグロ漁船の払い下げだから何とも言え。でも一応エンジンは新しいのをつけてくれてるそうだ。じゃあではなで。デイあら、一緒に行かないの彼はな、ここで暮らしてるんだよ。ミス・トリス、わかるね。じゃあ <laughs> よくあんな恐ろしい島へ行くもんだ。 忘れやつら当たったか当たっただろう明かり消えちまったよどうするかまうことはねえ適当にかまずい。レディのおせだカエルの邪魔だけはやってやりすぎることはねえからなうわ家の上にいるぞでええー ドクターの様子はどうだねロープウェイの時よりはいいです寝てますけど船室へ入っていた前女の子の面倒でも見ていてくれ、うん、あ船室へ戻れ なのになんで撃たれたり命を狙われなきゃならないんですそれだけの価値のあるものが島に眠ってるからだろうさどんなものがあるか知らないけどそのために人殺しなんてうわ,うわ戻ってる。<laughs> 僕のお父さんを殺したのもガイルなんだね僕は行くんだ行ってみてやるオーストラル島に何があるか あなたはどうなの船長どうして島へ行くのこんなにまでしてさドクターを助けたいからさ親友だしな嘘だそれだけじゃないでしょ <laughs> 元気いいな よくこの嵐の中沈まなかったもんだな。 ミスス。リ少しの間ここにいてくれんかねえ何ですこれレーダーのかく乱装置だこれがなければ姉妹はつけん<っ>急げ ようこそミスター・バルボア、オーストラル使者をお預かりしているサムエル・ゴトーでございます。天候が優れませんのでご心配しておりました。結構な乗り心地だったよ。サーフィンにもフロートハイキングにも悪くなさそうだ。宝探しには難儀してるそうだな。何でも偉いジャジャウ馬だそうじゃないか、オーストラルの宝ってやつは。 うん、ん。ね、アルゴスの様子が変なの。兄さんに聞いても無駄だし、ちょっと来てくれる？うん、ん。アルゴス、おいアルゴス、こらこら。そういえばちょっと変だな。 えさっきから急におかしくなってこんなこと初めてよ、うん、あっ何また大砲んだガイルの船ねあれ島を見張っていたんだどうしたのかしらでもこういう時はいい方にとっといた方がいいわ 待って、兄さん何、何だどう船長この船はどうなってるんだ開けて、船長、うん、危ない来るな船長 <あっ S 1> 一体、これは来る<っ> これがオーストラルと… みじのゆう